ちらです。じゃーん、じゃん、落語は演者、仕事はマネージャー。はい、はい、うまいこと言うっていう梅酒さんが考えてくれました。ありがとうございます、ね、うまいこと言っていこうと思って、ね、はい、うまいこと言いますけれども、はい、今どんなお仕事されてるんですか？普段はですね、私、うん、まあ、普段から東華亭梅酒なわけではありませんのであの普段はちゃんと本名で、はい、知的障害者施設のアート活動の支援をやっております。具体的にどんなこと？具体的にはですね、はい、まあ、知的障害のある方々が通ってこられる施設なんですけども、うん、そこで制作ですね、制作活動ですとか、まあ、そういった、まあ、絵の具だったりクレヨンだったり、まあ、色鉛筆だったりいろんなもので絵を描いたりとか、まあ、制作をするのでそれのお手伝いだったりとか、あとは展覧会の企画をしたり、公募展に出品したり、もうそっちの方では完全に裏方に徹しておりまして、マネージャーをやっております。そういうことされてるんですって、はい、そうです。そっちの方での発表がまたちょっとアート展があるんですって、はい、これちょっと見せますね、はいはい、これちょっとご紹介お願いします。こちら、はい、うん、アートセンター愛の里というところで働いているのですが、うん、アールブリュット展ということで、うん、今年の10月29日、もう近くですね、近いです、ね、間近なんです。10月29日水曜日から、11月2日日曜日、12時から18時までで、入場無料となっておりまして、うん、場所は、着物の豆蔵さんの2階でやらせていただきます、はい、うん、バックナンバーで豆蔵さんいらっしゃいます、はい、そこの、着物屋さんの上2階になる、ね、そうです、そこで展覧会で、はい、今これも準備してます。こちらの準備もしながら、そうですよ、落語の準備もして、落語もしながらバタバタしてますね、うん、演者もマネージャーもということで、そうですね。でまたね、このアートマネージャーをするにあたっては、はい、お仕事しながら勉強もしたって資格を取るのにね。そうですね、うん、大学が社会福祉専攻だったので、私もともと社会福祉士というものを本業としてたんですけども、はい、まあ、アートマネージャーやるのに私中学時代美術が2だったのでちょっとそういうわけではいかないな、このままでは。なるほど。ということで、社会福祉士として今の職場に入った。入ったんです。だけど仕事としてアートのことをやるから、はい、そっちのアートの方の資格も取った。そうです。学芸員の資格を。そうです。働きながら取ったこと。働きながら1年かかりまして、つい先日まで実習にも行って美術館に、非常に忙しかったですね。偉いでしょ。いや、真面目なんですよ、ね、こういうのどんどん行っていこうと思いまして真面目なんです、ね、はい、忙しいで、その合間にってことはないから、落語も一生懸命勉強してって。そうです ね、 ね、だからその仕事を朝から夕方までやって、仕事が終わると職場の2階で練習するんですね。部屋がちっちゃいアパ9畳しかないアパートなので、さすがにそこでは練習できないので、2階で練習して、自宅に戻ってレポートを書くっていう生活を1年間やってました。すごいね。忙しかったですね。どこの大学でも入れたんじゃないか。北大とは言わずも。そうです。もうなんかだんだんなんか自分の能力を変えたしてるのが分かってきますね。本当にそうなんですよ。すごいね、はい、でもやっぱ目的あってこそですよね。そうですね、もともとこういう仕事するんだろうなって、知的障害のある方の友達がすごく子供の時から多くて、うん、もうみんなそういう友達が大好きだったんで、もともとこういう仕事がしたくて、もともとお笑いとか、あ、まあ、落語はまあちょっときっかけがあってですけど、あ、まあ、お笑いが好きでだったんで、もともとそういう目標というか、好きなことずっと続けてられるというか、うん、そういう感じではありますね。なるほど、はい、そういうベースがあったからなんだなというのをちょっとね、ああなるほどと思った3つ目のキーワードにね、はい、いきたいと思います、はい、3つ目こちらになります。じゃん、じゃん。